部長、すいません、わざわざ会議室まで来てもらって。お話というのがですね、部長、奥さんいらっしゃいますよね。僕がこの間仕事終わりにたまたま飲んでる時に、部長と経理の島川さんがお二人で会ってるところを見ちゃいまして、こんな近くから写真撮ったのに気づかないからびっくりしましたよ。これ会社のみんなにバラします。いや、あの部長にね、何の恨みもなかったら僕もこんなことしたくないんですよ。ただね、ほぼ毎日僕が定時になる間際に大量の仕事降ってきて毎日残業させたりとかね、会社の飲み会で僕だけ1時間理不尽に説教されたり、みんなのミスを僕のミスにされたりとか、まあ、まあこれぐらいはね、僕が耐えればいい話ですから、まあいいんですけど、この間ついにね、お前が仕事できひんのはお前が悪いんじゃない、お前の両親と今まで指導してきた先生が悪いんだって言ってくれましたよね。僕、周りの人をバカにされるの許せないんですよ。その日からこの人は絶対許せないでおこうと思ったんですけど、たまたまこんなチャンスが転がり込んできたんで利用させてもらおうと思って。やめてくれって、そんなね、ただやめてくれって言われてやめるようならもうとっくにやめてるんですよ。代わりに何かしてくれるって言うんなら、まあ考えてあげなくもないですけど、何でもする。今何でもするって言いました？僕がこれをみんなにバラすのやめたら何でもしてくれるんですか、部長が？わかりました、僕これみんなにバラすのやめます。代わりにあの部長、これ自分でみんなにバラしてください。よっしゃー、何でもするって言ったもんだ、自分でバラしてくださいよ。いや、それはなしてないじゃないですか。そんな、何でもするって言ったから何でもするんでしょ。じゃあその部長の考えでも何でもするってラインどれぐらいでした？あ、僕にお金あげるとかそういう感じ？うん。部長、あの何でもするの、何でもするは何でもするです。ね、それね、何でもするってのは分かっといてくださいね。でもあの僕ね、これ優しい方だと思います。何でもするって言って僕不倫バラしますよって言ったじゃないですか。これ僕優しい方だと思いますよね。だってね、その不倫バラされました、で会社で多分クビになったりするでしょう、で奥さんとも思いますよ。でもね、それだけで済むじゃないですか。まだリスタートの可能性あるじゃないですか。例えば僕がこれ、あの部長、その何でもするんだったら、あの顔に陰茎のタトゥーを掘ってくださいって言ったらどうしてました？人生終わってましたよ。リスタートより顔に陰茎のタトゥーあれば人生リスタートできないですよね。そういうね、優しい方だと思うんですよ僕ね。はい、もう一応話聞きますけど、何ですか？はい、ああ、そうなんですか。僕が1年前リストラ再送になった時に人事部に一言言ってリストラ取り消してくれたの部長だったんですか？ああ、いや、まあでもそんな今更いい人のふりされても、いろいろ言ってきたのも僕に期待してるから、にしてはやりすぎだと思いますけどね。いや、まあまあ、その仕事の面で尊敬できる人っていうのは間違いなかったですけど、さっきその僕にお金あげるぐらいだと思ってたって言ったじゃないですか。どれぐらいあげるつもりだったんですか？100万。わかりました。じゃあこの場、この場を一旦収めるために僕100万で手を打ちますよ。この場だけね。ただこの画像は担保として持っておきます。何かあった時のために。明日用意できますか？わかりました。いろいろ言ってすいません。お疲れ様でした。ちょっと部長待ってください。え？封筒？みんな！みんな！なんか部長が今すれ違いざまにお尻になんか封筒入れてきた。これなんやろう、これ。これなんの封筒やろう、これ。お金や。これなんで？なんですか部長？なんでこれお金入ってるんやろう、これ。これなんで入ってるんやろう、これ。ああ！思い出したー。これ昨日僕が部長と経理の島川さんの不倫バラすって言った時に口止め料でもらった100万やみんな部長と島川さん不倫してる
二人で会ってた。え証拠あるあるある、ちょっと証拠ある、ちょっと待って、これ見て見て見て、すごいよこれ、ほらほらほら、サングラス取ったりつけたりしてた、これなんで、ほらほら、すごいすごい、これ横もある、横もあるよ、あなたを殺して僕も死にます。